どうも皆さんお疲れ様です。じわじわです。本日も G1 牧場ステークスをプレイしていきます。今日も最後まで見ていってください。で、前回ですね、 G1 に勝つことができました。しかも3歳限定のクラシックを1巻取ったんですよね。いや、マジですごいですよね。いや、ほんと成長したと思います。で、今回は日本カップっていうのが出たみたいなんで、それを挑戦していきたいと思います。日本カップにですね、挑戦して、それに勝てたらですね、違う G1 も出てくると思うんで、こちら、チャレンジしていこうかなと思ってます。で、他の馬たちはですね、このシャトースターとこのファイスター、メタボブライアンが今3頭で回してます。で、この青シャトーとシャトーローラーなんですけども、4歳になっちゃって、これ今種付けに出しました。この子たちも多分強いんじゃないかなと思ってます。メタボブライアンが多分三冠競争のこれですね、これに参加できるはずなんで、これをちょっとやろうかなって思ってました。これですね、3000、これにメタボブライアン、このパラメータですよ。総合的にめちゃくちゃいいですよね。これをちょっと行こうと思います。よーし、シャトースターが一冠取ったんで、それを超えてほしいですよね。一冠だけじゃなく、シャトースターよりもスタミナはあるんですけど、まあ、スピードはね、ちょっとシャトースターよりはないって感じですね。で、それでもね、自力は相当あると思うんで、器用もありますしね、期待したいですね。で、またこの結果をね、出した子たちにも注目したいですよね。楽しみです。シャトーローラとメタボン系牝馬の駒が来ました。で、これでもうシャトーローラ申し訳ないんですが、売却ですね。はい。このパラメーターなんで、問題良かったんですけどね。もうちょっと結果がね、出て欲しかったなって感じですね。ってことで、シャトーローラありがとうございました。お疲れ様でした。この三冠レースがエントリーするのに2ヶ月前なんですよね。だからその1ヶ月は誰も出走できなくなっちゃうんで、ここがちょっとネックですね。で、一回このシャトースター G1 になったんで、ちょっとね、引っ張れるところだけ引っ張ってみようと思います。距離短いの欲しいよな。4000って長いもん。さあ、ついにプリベーラ賞来ました。1巻目ですね。最高最高。1番人気ですね。まあ、シャトースターと比べたら、その芝適性が20丸じゃないっていうところだけですかね。丸なんで大丈夫と思いますけど。さあ、スタート。先行ですね。必死に、逃げ馬についていってほしい。まあ、こちらもね、前回の動画に言ったんですけど、普通の競馬と一緒の2000メーターかと思ってたんですけど、花から3000あります。そこは2000にしてよって感じですね。で、これで残り1周。3000はね、持ちそうですね。この子は。いい感じ。後ろも追ってこないですね。いいんじゃないですか？残り3ハロン。お、残り2ハロンですよ。で、最後追い上げ。おー、スタミナは切れました。切れたんですが、ガッツがあるんで、1着取りました。まず1巻ですね。まず1巻。これは、次のダービーもいけますよ。疲労度がちょっと高いですね。オッケー。メタボブライアン3歳。1巻達成しました。いいですね。で、これで疲労度がね、下げるものがあればいいんですけど、ないんですよね。青シャトーとシャトー系牝馬、来ました。と、今来た青シャトー。ちょっとですね、こちら売却します。今、こうが来たんでね。青シャトーくん、ありがとう。お疲れ様でした。いや、さっきの良かったですね、1巻目は。あと2巻がね、3000と4000ですか。まあ、3000はね、いい勝負しそうですね。で、4000がね、やっぱりちょっと、4000厳しいよな。なかなか。まあ、疲労をね、とにかく回復してもらうことしかないですよね、今は。調教してる場合じゃない。じゃあ、この、ジャポンダービーに登録します。3000ですね。3000ならいけるんじゃないかな。はい。申請。ちょっとね、頑張ってほしい。疲労はね、あるんですけど。さあ、ジャポンダービーの日になりました。まあちょっとね、疲労があるんですけど。まあ、こいつはね、期待できますよ。1番人気。あ、またいるわ、ディープインパクト。じゃあこれで、3000ですからね。前回3000でも一応持ってましたよね。スタート。さあ、やっぱりディープが逃げます。まあ本当は追い込みだけどね、ディープインパクトは。3000もね、長いから。でもこれはね、
3歳のダービーですからね、誰もが取りたい称号ですよね。さあディープも抜いて1位に躍り出ました。逃げ戦法になりましたね。いいですよ。コースはね、さっきと一緒かもしれないですね。残り1周頑張ってくれ、マジでこのまま行ってくれ。あと5ハロン、あと1000メーターですね。あと800、後ろが結構来てます。いや、そんなことないか。いやー、このまま行って、本当にこのまま行って、あと2ハロン、あと400ですね。あと300か。さあスタミナが切れましたが、どうですかね。ガッツでそのまま行って、よっしゃー、よしよし、やった、ダービーに勝ちました。いいね、2冠目達成ですよ。2冠目達成、よっしゃー、ジャポンダービーに優勝、2冠達成おめでとう。メタボブライアン3歳、素晴らしい。うわ、嬉しい。なんと2冠目も獲得できました。三冠馬の誕生前に全国のファンたちも注目しています。最終戦に向けて悔いのないよう調教やコンディションを整えていきましょう。もちろんですよ。いやー、ありがたい、本当にありがたい。で、次がね、4000なんですよね。4000がね、結構ね、厳しそうな気がしますね。さあ、クロエイトの様子が大人になりました。シャトー系になりました。で、因子はこれどうなるかな。あー、シャトー系ですかね。あ、そうだ、メタボン系で組んだんだ。ではですね、シャトースターにですね、もう一回この日本カップに出てもらいます。どうかな。クロブライアン2、クロブライアン2号もシャトー系、これで全部シャトー系の色になると思うんですよね、因子が。うん、そうですね。さあ日本カップですね、シャトースターがもう一度行きます。これで勝ったら熱いっすよね。4000っすからね。さあスタート、差し展開ですね。まあいつも通り差しなんですけど、前身につけます。4000はちょっとな、長いよな。短い距離だったらね、自信があるんですけど、総合的に全部を能力値上げるって結構難しいですよね。結果的にこの子は速度を重視して育てたん で、4歳もうスタミナとかね、鍛えても上がらなくなってきたんですよね。プラス1とかばっかりなんで。で、これ残り1周。これで1回抜いて、今1位に躍り出て、これでスタミナ切れました。で、ガッツだけで走る。一応追ってます。であとはこれを持ったまま、あと1キロ走らないといけないです。なかなか厳しいんじゃないでしょうか、これは。あと3ハロン。でこのままね、行ってほしいけど、後ろも追い上げるでしょ、多分。あと2ハロンですよ。こう、ちょっとこのまま行ってほしい。このまま行って。ちょっと頼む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 。このまま行って。来んなよ。来んな。来んなよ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 。来んな。来んな。よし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 。よっしゃ。よしよしよし。勝ちました。勝ちました。日本カップ。日本カップ勝ちましたよ。日本カップに勝った。うわ。やった。勝ったー。嬉しい。勝ったー。やば。今日やばいね。今日やばいわ。シャトースター4歳。日本カップに勝ちました。うわー。興奮。マジ興奮。これはやばい。鼻血出ちゃう、これ。中央馬連盟総長。予想以上の結果でした。功績を称え副賞を送らせてください。馬メダル140枚、ゲットしました。懸賞馬の像が建築できるようになりました。業績が良かったから。金の像ですね。あ、これを建築できるんですって。じゃあ早速、建築してみましょう。あ、これですね。なんだこれ。じゃあここに。はい。もう魅力めっちゃ上がった。え、なにこれ、めちゃくちゃ上がったんだけど。すげえ上がった。何こいつ。はじめまして、フランス競馬大使の宇佐美宇佐子です。先日のレース、ジュアジュ牧師が制した。ほんまの競馬フレンチ記念、これフランスに来いってことですか。フランスまで来いってすごくない。さあメタボですよ。次はメタボ。これメタボ勝ったらもう完璧ですよ。今日完璧すぎる。大丈夫、4000いったからね、調子をやっぱ上げていく方がいいんだ。だからこいつ走ってる場合じゃない、走ってる場合じゃないぞ。ちょっと調教変えます。放牧地に。うわぁ、嬉しい。嬉しい。ジャパンカップ勝った。あ、日本カップか。最高だな。でも次がね、フレンチカップとか出たの。あれ何なんだろう。あの、ウサギの子が、え、別に、ウサギってフランスだからとか関係ないですよね。どこにでもいますよね、ウサギって。で、ダートのね、三冠っていうのもありましたもんね。ダートの三冠もやらないといけない。でこれでいくと丸でもいけそうっすよね。丸の、まあ、メタボが丸なんで、芝20丸じゃなく丸なんで、能力値でカバーできますよね。適正っていうのは無視でいいかもしれない。
まあ、罰はダメだけどね。新しいの歌舞伎系、あ、出た。これ2つ目に速度飲酒のやつ、これいこう。歌舞伎系、よし。さあ、菊花記念3巻目です。今2巻取ってて、次で3巻目ですね。これが4000なんでね、まあ、ちょっとね厳しいのかなっていうふうには思ってるんですが、あと調子もねあんま良くないんで、いや勝ってほしいな。3巻目やったら本当に今日満足、マジ満足、やばい。さあスタート。相変わらずディープリンパクトが逃げに走ってます。先行してね、途中から一着にね踊り出たんですよね。前から、前の時はもう前の2レースはですね、4000はね長いですからね。でシャトースターの時のそのこの菊花記念も最後の直線ディープリンパクト1位にいたんですが、追い上げてましたからね、末足っつってから。だからみんなね、もしかしたらねその分スタミナ持ってんのかもしれないですね。残り1周です。残り1周、まあ、スタミナはね、なくなってきました。あと1000。さあ、ディープリンパクトを捉えそうですね、このままいけば。あと8ハノン。ああ、でもそこの差が埋まらないわ。スタミナがあるうちに、ちょっと前にね、行っときたかったですけど、厳しいか。厳しいかな。くぅー、厳しそうだな。残り200。あ、残り2ハノン。ほらほらほら、末足って出たでしょ。うわぁ、マジかよ。最悪だ。あとちょっと。で、しかも3着。いや、4000投げ。4000投げ。わぁ、惜しかった。堂々のね、2冠馬になりましたね。3冠取れなかった。2冠取りました。いや、十分でしょ。もう、よくやったよ、本当に。来年もね、違うレースあるから、これ頑張ってもらいましょう。でこのフレンチ記念、距離ですよ。ほら、出た。4200って、やばい、やばい、やばいって。フランスの高速芝コース。客席には貴族が押しかける。いや、やばいって、これ。ちょっと、良ければですね、G1 馬を排出して、G1 馬2頭出しで行きましょう。でもう1頭いるんだよね。このファイスターっていうのがいるん で、こっちがシャトースターよりは、速度は劣るんだけど、スタミナは一応ある。器用とかはね、全然ないんですけどね。じゃあ、こいつに、一旦この竹林カップを出させます。はい、来ました。歌舞伎系。これでね、この歌舞伎系の因子ですね。因子を、ちょっと、シャトー系とひっつけて、速度3っていうのが、これで作れそうなんですよね。で、こいつを育てたい。シャトースターね、4000勝ったっすからね。メタボでも勝てそうな気がするんですけど、ちょっとお金なくなってたんで節約します。ポニー商事。ポニーテール図鑑。写真集。ポニー女王杯が追加。ちょっと金のこと考えずに種付けしまくっちゃった。危ね。節約しますってさっき言ったよね。全然守ってねえじゃん。いや、まあ先行投資なんで仕方ないっす、これは。そろそろいいかな。2頭出してみようか。じゃ疲労度もね、下がってきたんで、この、シャトースターと、メタボブライアンにですね、2頭出しで、このフレンチ記念に出してみようと思います。シャトースターね、調子悪いんですよね。で、今回はちょっとジェロニモにシャトースター乗ってもらって、メタボにスノーホノカティで行きます。新鮮。これ勝ったら熱いよな。参加はなくてもね、その辺のレースに勝ちたいですよね。まあ、ちょっとね、バレーが上がって、能力が上がらなくなってきたんで、次の世代をまた育てないといけないですね。ま、ちょっと時間かかりますね。動画外でやっとかないといけない。これほど育った馬って、作れるのかな？作れたらいいですけどね。さあ、来ました。とうとう海外ですね。フレンチ記念に2頭出しました。うちの誇るトップの2人ですね。2冠馬2人です。まあ、2冠つってもね、クラシック2冠と、普通の通常 G1 2冠を取ってます。さあ、スタート。じゃあ、メタボの方でカメラを合わしておきます。これね、4200ですからね。4200って何なのって思うんですけどね。まあ、周りのスピードもね、やっぱ速そうですね。何周すんの ?4200 って。ああ、ガッツがなくなっちゃうね。まあ、直線長い。このコース直線長いな。
もうね、スタミナがほとんどなくなっちゃいますよ。あと1000メーター。シャトースターは5番手。あ、シャトースターはスタミナ切れました。あ、メタボも切れました。あ、シャトースター、なんか追い上げてきましたね。早い早い。で、ガッツでメタボが頑張ってる。あと600。わー、後ろから来てる。後ろから来てます。早いなー。あと400。直線400っすね。え、違う。4ハロンだから。直線が800メーターある。わー、マジかー。これ、相当、スタミナ、つけないと、ダメですね。うわぁ、厳しいなぁ。マジか。長いなぁ。2分を切らないといけないんだ。ちょっと、期待のメタボで、それですか。いやぁ、マジか。今回はですね、G1 もね、クラシックも2冠取りましたし、まあ一冠ね、惜しかったですけど、もう少しで三冠馬になることができるところであったんですけど、二冠も取りましたし、あのジャパンカップですかね、ジャポンカップか。あの4000メーターも勝つことができたんで、もう大満足ですね。今回はね、ここまでにしようと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。で次回はね、そのフレンチ大会ですかね、フレンチレースの方、エントリーしてですね、まあ、勝てるようにやっていこうかと思います。でも、多分ね、次から攻略見ないとちょっと厳しいかもしれないですね。それもね、ちょっと含めて検討しようと思います。まあ、できるだけね、見ないようにしたいとは思ってるんですけど、次、また見に来ていただければと思います。それでは、お疲れ様でした。じわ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